Amazon から荷物が届きました。さあこれはあれ、電車のヘルメットと、それからスマホのバッグですね。電車に取り付けるスマホのバッグ。まずはネットから、ゴーグル付きのやつ、メガネをかけなきゃならない場面もあるので、ゴーグル付きのヘルメットを買いました。で、ここにヘルメットの後ろに、わかりにくいかな、キラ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 3種類ですね。点滅がもっと激しいのと、まあまあの点滅のやつと、まあ、点灯しっぱなしと。このヘルメットを選んだ理由は、リアのこのライトですね、フラッシングしたり、点灯しっぱなしだったり、ちょっと安全確認の意味で。で、あとこのゴーグルがマグネット磁石で簡単に取り付けと取り外しができるようになってます。あ、スペアの電池も1個ここについてますね。あ、もう1個ついてる。電池、スペアの電池は2個ついてました。1個付き。で、頭の調整はここです。頭でかいんでね、60センチぐらいあるんで、ギリギリのサイズですね。今は帽子をかぶって自転車に乗ってるんですけど、やっぱこのヘルメットの隙間がうんとあることによって風通しが結構いいようです。結構帽子だとね、汗をこうかいちゃったりするんですけど、とりあえずこんな感じで行ってみましょう。これは早速使いますね。そしてもう一個がハンドル付近に取り付けるスマホの入れ物、スマホホルダーっていうのかな。今の自転車が、スタンドもないけど、この物入れもないんですよね。で、100均でデジカメのハードケースが売ってたんで、それをタイラップで留めたりしてフレームに取り付けてるんですけど、ちょっとやっぱ財布を入れたり、なんかね、ちょっと小物を入れたり、ティッシュやタオルなんて入れるのがちょっとないもんで、これを買ってみました。このくらいの大きさがあれば、そこそこのものは入ります。これはちょうどハンドルのところにつくんで、ナビゲーションとしてもね、 Google マップかなんかで使えます。ちょっとこれも早速つけていきたいと思います。サイクルウェア届きました。それとこれはアダプターですね。空気入れのアダプター。これは、このパンク修理セット、せっかく買ってみたんですけど、このアマゾンのレビューを見た時には、あの不式、英式どちらも OK とか書いてあったんだけど、結局これが米国式の空気入れで、自分の乗ってるクロスバイクはフランス式のバルブだったんでね、それがなかったもんで、このアダプターをつけて、フランス式を米国式にして使います。これがね、入ってればよかったんだけど、入ってなかったんだよね。これを今のタイヤのバルブにつけて、これをここにつけて、これで空気を入れる。なるほど、これで OK、 これでやっと空気が入りそうです。これはまた後で試してみたいと思います。そしてこれがサイクルウェア、薄い、透き通って見えるぐらい、春書き用って書いてあったけど、薄いとはレビューにも書いてあったけど、だいぶ薄いな本当に。で、後ろにポケットなんかがついてます。背中の部分にね、ここに荷物を入れたり財布入れたりするようになります。そしてこれがパンツになります。
これは自転車のねサドルがちょっと硬いので、このパッドが入ったタイプで、結構なかなかいい厚いパッドで、これなら今結構お尻が痛いんだけど、だいぶ乗りやすくなるかもしれないね。でやっぱ長い時間乗ると結構普通のズボンとか長袖のシャツとか着てこうパタパタすると結構なんか疲れるんですよね。でやっぱなんでみんなこんなのを着てるかっていうのが分かりました。やっぱこれにこのやっぱ専用の服着て乗った方が長距離も楽みたいだし、ここはファスナーになってます。まあこれサイクルウェア買ってみました。上下でね、Amazon で4980円かな、まあ、最近 Amazon ばっかり利用してますけど、まあ昨日頼んで今日届いたからね、便利っちゃ便利でね、本当にポチッとする時代になっちゃいました。サイクルウェアを初めて着て走り始めましたが、なんかピチピチで、違和感あるね。なんかピチピチで違和感あるけど、こんなピチピチなものを着たことがないから、それでもやっぱ洋服が風でパタパタしないからいいかもしれない。だんだんこんな感じでハマっていくんだね。よし、フロントリアフラッシュライトつけて、ギアも調整したら一発で入るようになったし、あやっぱこのサイクルウェアのパンツ、お尻ケツにこうクッションがあるからだいぶ違うかな。やっぱこのパンツを履くと前のパンツには戻れそうもない。ヘルメット本当に調子いいですよ。風はバンバン入ってくるし、昨日やっぱリアにエアを入れたらやっぱいいね、転がりが違う。だいたい70キロで7気圧入れるぐらいのこと書いてあったからね。圧力計のついた空気入れを買わないと、その辺もタイヤのエアーもちょっと一回管理しましょう。バックミラー欲しいな。サイクルバッグをハンドルにつけたことで視界が変わりました。とりあえずサイクルバッグどのくらい映るか、場所を下げてみましたけど、ちょっと位置を変えてみましょう。従来の位置へ、従来の位置がここ、ちょっとここが入るんだよね。
ビンディングシューズも頼んであるもんで、今日ビンディングペダルとビンディングシューズが届きます。 SPD というタイプで初心者向けの方を頼んでみました。まあ、ロードバイクになったらね、 SPD、SL ってタイプかな、それに変えていきたいと思います。まあこのクロスバイクでどうにか琵琶湖まで行きたいからね、それまではこれで我慢してロードバイクはその後にしたいと思いますが、どうなることでしょう。今日もいいね。河口に向かって下ってます。今日台風24号来るって言うんだけど、天気予報朝から雨だったけど晴れちゃってるの で路面も乾いてたので出かけてきました。この川はヤフー天気予報だと雨です。これね、路面が濡れてると泥除けがないから汚んと汚れちゃうんだよね。日曜日で車多いな。わお、犬が死んでた。跳ねられた。これも跳ねられないように気をつけないと。道路横断時は左右を確認して徒歩で渡ります。よし、一旦降車。よし、よし、ギアスコスコ入るね。あー、これケツはだいぶ違うな。パッドが入ってるからやっぱサイクルウェア、お尻の痛さが違います。まあこれに慣れてきたりね、どんどんスポンジがペタンコになれば痛くなってくると思うけど、だいぶ違う。まあ、ケツの皮を厚くすればいいのか。まあ、ケツにタコができるぐらいチャリンコ乗んなきゃダメだな。競輪の選手はできてんだろうな。年間何千万とか何億円とか稼いでるしね。もうちょい端っこ走れ。結構飛ばしてるね、みんな。なるべく自分は車道を走りたくないもんで、表の道路は走りませんけど、裏もね、こういうチャリンコ道路と重なってるところはちょっとやだな。うなぎがいるのかな。富士山は休みだ。この辺はまだね、堤防の草刈りが始まってないの。すごいわ、草がやっぱ昨日よりも伸びてる感じがします。やっぱチャリンコ乗ってて腹が出てるとかっこ悪い。かっこ悪い。ちょっと5キロぐらい体重落とさないといかん。
あーみんな走ってるね、頑張ってる。ランスポーター買わないとなかなか買えないな。キャラバンかいいです。喋ってる声聞こえるんだ、よけてくれた。 Thank you。チャリンカーが来てる。